音大きい。ラティーナさんのムラリー開運358。あ、これもう始まってますよ。ティーンのオープニング僕が作ったんです。あのね、無料の画像くっつけただけですけど、無料の画像くっつけただけ、なんとなく開運バズっぽい。全然開運の仕事コメントとか聞けないですけど、何の日ですから皆さんこれを買いましょうとかね、一切ないんですよ、はい、とりあえずなんか開運とかツイートを置けば見てくれるかなと。あ、はい、おはようございますありがとうございます。あ、1週間目ですね今日はですね、なんとプリン王子、はい、プリン王子、金髪プリン王子さんなんか落語家で言いましたね、はい、はい、一般社団法人、はい、はい、これこれ何で俺言ってたんですか、ずっと間違えてたんですけど、はい、さっきね訂正されて、一般社団法人国際プリン協会会長の浜口龍平さんがゲストにお越しいただきます、はい、よろしくお願いします。プリンの龍平です。プリンの今日だからプリンの龍平さんで、はい、僕ずっとプリンの龍平としか名乗ってます、ね、そう、僕なんかずっと龍平さん龍平さんって言ったから、プリンの龍平さんっていい、はい、なんか言ったら龍平さんでいいんですか、龍平さんでいいんですか、はい、プリンさんでも龍平さんでも、プリンさんでも、はい、後ほどですね、あの龍平さんのちょっとプロフィールをご紹介する前に、はい、ちょっと注意事項があるんです、はい、こう初めて見る人もいると思います、はい、そうするとね、コロナ禍でこんな狭いスタジオで、はいはい、男女がこのぎゅうぎゅうになって、うんうん、はーはー言うと、はーはーまだ言ってない、はーはー言ってないですか、言いたいですけど、言いたいですよね、ねえ、まあ、そういうの心配するね、はい、やからがいるんですよ、うん、そう、コロナ警察官みたいなね、うんうん、コロナ探偵みたいないるんで、ちょっとね、その告知をね、じゃあ小美ちゃんの方がお願いします。こちらのコロナ対策について告知がございます、うん、ちょっとゲストさんがね、そうですね、自分の前の前の前でお願いしますはい、コロナ対策しっかりやってますよというので、はい、スタッフの検温を行ってます。あとは50分に1回換気行ってます。番組入れ替え時にスタジオ内すべて消毒してます。除菌機器を投入してます。トレールあります。トレールあります。トレールが何だろうって話になりますよねトレールっていう機械が、機械がね、機械がございますので、ね、はい、大丈夫ですということで、スタジオに窓があるので窓でも換気してますよという救急車両用のサイレン、台東区の緊急放送がマイクに入り、お聞き苦しい点があるときとは思いますが、ご理解ください。めっちゃこれで味が長いなどんだけこのコメント時間がはい、じゃあ次失礼しました。あの、初めて、はい、あとあの番組へのご意見、はい、ご感想、はい、はい、ティーノさんへのご質問、クレームとかクレームもぜひね、こちらの方ツイッターでこちらにお願いします。アズパン FM 初めて読む。あ、そうなんですね。違います、毎回読むめっちゃスムーズだね、毎回読んでこの感じってなんか逆にいいね。いやね、スムーズですよね、新鮮さを売りにしてるんで、なんか強い気持ちを、ね、ごめちゃんの、はい、はい、お願いいたします。朝のエスカレーター並みにスムーズですよね、すごい、相当気持ちが強いね、はい、気持ちが強い、うん、はい、あと番組応援の会がありますので、はい、こちらもお願いいたします、はい、あのラジオに出たいっていう方とかも、はい、あるみたいですね。あと見学とかできたりするみたいなんで、はい、ラティノさんに会えますので、はい、ぜひよろしくお願いします、はい、ということで長い告知が終わりました。俺これ告知だけで1時間終わっちゃうのかなすごいね、こんみちゃん、ある意味すごいでしょ。うん、すごい、ね、いいアシスタントさんですね。この後ね、はい、ちょっとまたすごいことがありますよ、はい、なんとその龍平さんのプロフィールをコムちゃんが、コムちゃんが読み出すんです。すごいですね。そうなんです。ただインスタライブをして、その携帯置いちゃったんだよ。何やってんの何やってんだよ。すごいね。本当かよ準備が全然いいね。すごいな。僕の携帯にも。いや、いいです。いや、いいですって言うよ。あ、これ今から読み始める。はい、今から読み始める。なるほど、なるほど。あの、僕のもうサブはフォローができなくてですね。なるほど。ちょっと今日いろいろ大変ですいません。はい、お名前がプリンの龍平さんということで。はい。うん、これ全部読んじゃっていいんですか、ね、すぐドドンってなるの。あ、そうです。そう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 。
はい、すごいです。プリン専門家として活動するプリンコンサルタント、うん、仕事はプリン、うん、趣味もプリン、マイライフイズプリンを、そのスローガンにされてるっていうこと で、ね、これもプリンです。P ですね。あ、本当だ。すごい。髪の毛が気になるんですよ。そう、これプリンパツです。プリンパツ。プリンパツです。本当だよ。本当これでもこの前初めて、今日髪がプリンだからっていう意味が、はい、知らなくて、はい、なんか女性いるらしいですね。あ、そうそうそう。今髪がプリンだ。あ、そうそうか、はいはい。金髪がちょっと伸びてきちゃってね。そうそうそう。目元が黒くてみたいな。今日コウミちゃんだってプリンカラーにしてたから。あ、そうですね。合わせてくれたみたいですね。僕もそうプリンに合わせようと思って。ほんとコウミちゃんね、素敵、わざわざこんな。いやいやいや、めっちゃ好評ですね。そうですね、珍しい、ね、今だから、本番中のもなんですけど、はい、うちの番組でプロフィールを最後まで読み切ったことないんで。ほんと、そうね、もうもはや俺が読みたくなってきてる。ちょっと雑談が多いので、はい、すいません、失礼しました、うん、で、プリンオタクっていうことで、うん、年間約400個のプリンを400、1日1個以上。え、そうそうそう、すごいですね。しかもそれを20年続けてらっしゃる、うん、そうなんですよ。だきっかけなんだんですか、すなんでプリンを、まずいろんな食べ物の中あるじゃないですか、なぜプリンを選んだんですか。いや、うちの僕が6歳の時に母が作ってくれたプリンが嬉しくて、そのプリンを超えるものはその間なかったですか。美味しいものはたくさん食べてるんですけど、うん、それ僕は母子家庭っていうのもあって、うん、で僕6歳まで児童養護施設で育ってるの で、うん、で母と一緒に暮らし始めて、うん、風邪ひいちゃって学校休んで、うん、母が仕事だったのに仕事を休んで、うん、僕のためにご飯作ってくれて、うん、でご飯食べ終わって、まあ、いつも一人でご飯食べてたの で、うん、でだけど母が作りたてを作ってくれてあったかいご飯食べて、うん、でその後僕が床に着いた時に母が僕の部屋入ってきて、うん、プリン作ったよって持ってきてくれて、僕にこうやってこうあーんってしてくれた、うん、あーママがでした。そうそう、ママやべやべ、それ本当にいい話すぎる。それでその、それがこう美味しいっていうよりも嬉しい味だったの。あ、そりゃそうですよね。そうですよね、ずっと離れ離れするんですね。そうそうそう、当たり前のようにお母さんがご飯作ってくれるの当たり前のような感じじゃないですか、うん、皆さん、うん、だけど今そういう環境で、そうそうそう、今僕のためにご飯を作ってくれてっていう、そう、それとプリン、そう、それがプリンだったから、うん、そこからもう、でそれ以降僕風邪一回も引かなかったので、小学校の時に、ね、プリンを食べてれば風邪引かないってこと。そうかもね、まあ、栄養がいっぱい詰まってるので牛乳と卵なので、あ、タンパク質ですね。そうそう、それがきっかけでプリン愛がそこからスタートして。そうです、すごいですね。で学生の時はね、まあ、6歳じゃなくて言っても、うんうん、6歳で、ね、まあ、いきなりプリン協会会長にはなれないそう、ね、と思うんで。でもね、その小学校卒業する時の、まあ、12歳ね、12歳の時の卒業文集には小さな店を持ちたいって書いてあるんだけど、それはプリンとチーズケーキとチョコレートの3つだけを扱う店をやりたいと思って。すごい、もうその時は尖ってたんですね。尖ってたのかな。尖ってはない。普通だってケーキ屋さんとか、うんうん、パティシエとか大きいカテゴリーじゃないですか。そうそうそう、その時にもプリン、そうそう、この3つって決めてた。すごい。でもまあ結果、願いが叶ったのは30歳の時でしたけど、30歳でお店出したので、20歳から30の間は、20歳から30の間は初めてやった仕事はツアーコンダクター、添乗員さん。でも本当ですか？なんかお似合いになりそうじゃないですか。添乗員さん。え、そうです、旅行会社に入って、ね、当時は、添乗員専門の人材派遣会社があって、はい、僕が宮城県で一番第1号の、添乗員専門の人材派遣会社登録1号だった。そうなんです、ね、はい、だから喋れるんですね。いや、そんなこともないと思う。いや、結構その極めてる人、はい、まあ、マスタークラスですね、うん、今あまりおしゃべりがね、そんなにこう、お上手な人いないんですけど、龍平さんはこう喋れるんですよ。ありがとうございます。すごい流暢に喋れる、そこなんですね。僕は全く緊張しないんですよ、こういう場もそうだし、あとは突然なんかマイク向けられたりとか、はい、突然なんか挨拶してくださいとか、はい、全然緊張せず、はい、いつでも喋れるんです、堂々と。でも20歳ぐらいだから、そのバスツアーとかで前もったら喋るって、やっぱりメンタル鍛えられますもんね。でもね、割とガイドさんが喋ってるから。そうなんですか。添乗員さんはそんなに案内だけ、うん、そんなにおしゃべりだしな。でもその後ホテルマンやって、あ、ホテルマンやったの。はい、でその後外資系の生命保険会社に6年半行って営業やって、でその後
店舗のプランナーコーディネートみたいなことをフリーで2年ぐらいやってる時にプリン作り始めて、やりながらね、うん、ああなるほどね。その時はまだ趣味の段階です、まあすごいですね、お仕事しようと思って、あじゃあもう将来これでやっていきたいために、はい、まあそうそうメインの仕事をしながら、そうですこう研究しながら、はい、いろいろ食べたりっていう、うん、いろいろ聞いたりして、うん、だって試作の数がすごいですもんね。だって3500種類あっ3万5000種類、そうそうそう3500でも種類すごいよ、すごいですよね。3万ってすごいです。ご自分で作られたっていうことですか。今もずっと増え続けてるので、今もプリンのあのレシピ開発が仕事だから、この前ねうなぎのプリンね食べさせていただいて、キッチンスタジオを借りて、もう試作をこうなんか企業さんにね、そうですそうです、依頼を受けて新しいプリン開発依頼、すごい、うなぎのプリンね、うなぎとプリンとくっつかないじゃないですか。確かにそうですね、ね、くっつかないくっつかない、そう、うなぎとプリンをくっつけるとくっつかないんですよ。でもプリンを分解するんです、プリンは分解すると牛乳卵砂糖なので、うなぎと牛乳はちょっと合いづらいですよね、でもうなぎと砂糖、かば焼きのタレには砂糖が入ってます、だそこはもうつながるんですよ、あと卵焼きにうなぎが入ってても美味しいですよね。あ、うまき、なるほどね、うんうん、そうか、そうだから3つの材料のうち2つ合うのがあるので余裕なんですけど、ね、因数分解するんです、そうそう、その3つとも合わない素材は難しいです。あ例えばわさびとか、あわさびと牛乳、わさびと卵、わさびと砂糖、全部難しいですよね、あそういうのは難しいです。どれかに合えば大丈夫、合うんだ、うん、面白いよ。今まで作ったプリンの中でないんですか、これが一番みたいな、これ3万5千個の中で一番、すごく難しいですけど、作り終わった時にあこれこんなに美味しくなるんだと思ったのはリンゴのプリンかな、あ変化という意味で、でも美味しそうですよね、リンゴのリンゴのプリンなんか ありそうですよね、まあ、今はありますね、まあ、僕レシピ教えた人いるし、何人も、じゃあ結婚前に作ったってことで、そうですね、すごい、あとは胡椒、胡椒、あでもなんか合いそうですよね、プリンに胡椒、だって牛乳と胡椒合うでしょ、うんうん、ポタージュ、ポタージュ入れるわけでしょ、ね、卵と胡椒も合うでしょ、だから美味しいんですよ、へえ、それ食べてみたい、胡椒ちょっとないのスタジオ今プリンがあるから、なるほどね、ふりかけない、ちょっとそうそう、このラーメン屋そこ目の前にあるからさ、疑似体験はできる、確かに疑似体験はね、はい、すごいですね、で、主な仕事内容というのは全国各地のご当地プリン作りのプロデュースされてる、はい、また毎年11月23日を自分の食に関わる大切な人への感謝の気持ちを込めてプリンを贈るサンクスプリンデー、サンクスライフデー、サンクスライフデーっていうのね、サンクスギブンデーとか聞きますけど、去年にその認定、そうですね、記念日協会に、記念日協会認定が通ったんですよね、すごい、これどういうのかちょっと紹介してもらっていいですか、はい、サンクスライフデーは、うん、まあサンクスライフで、まあ、自分の人生に、自分自身の人生に感謝、うんうん、生きている自分に感謝する、うん、できるということは食べることっていう中で、11月23日って勤労感謝の日ですけども、特に何か勤労感謝の日だからといって何かイベントとか何かしようっていうのはあまりない、ね、ないですね、そうですね、はい、で勤労感謝の日っていうのはもともと新嘗祭って言って1年の収穫を祝って、あそうだったんですね、はい、で翌年の収穫を願うイベント、うん、まあ、だから食べ物、まあ、穀物、お米のお祭りだったわけですよ、11月23日は、で、はい、ということは、食なので、うん、僕らも今食べることは生きることっていう中で、必ず自分で自分の食事をに携わってくれてる方っていますよね、自給自足の人ってほとんどいないので、うん、誰かが作ってくれた野菜、その野菜を誰かが料理してくれて、で食べてる、っていう中で自分が食べることに関して関わってる人ってたくさんいるので、まあ、例えば毎日ご飯作ってくれてるお母さんとか、いつも行ってる焼き鳥屋の親父さんとか、なるほどね、あといつも、コンビニで買ってるあの外国人のスタッフの方とか、誰何でもいいですけど、自分が食べるってことに携わってる人に年に1回はいつもありがとうっていうことで、その感謝を送る、素敵、そういう意味があるとあげやすいですよね、そうそうそう、バレンタインもそうなんだけど、そうそう、別にまあまあ
すげえラブじゃなくても今あげてるじゃないですか、うん、そうそうそう、その日があるから、でもなかったらあげてないっていう、うん、そうですね、だからそういうちょっと愛とかじゃなく感謝、小さい感謝を、しかもプリンってコンビニで手に入るじゃないですか、そうそうそう、高くもないし、そうそうそう、ね、まあ、結局父の日ってお父さんいない人はなかなか しんどい日なんですよ、うん、母の日もお母さんいない人はしんどい、僕は母子家庭だったから父の日も別に嬉しくないし、うん、母の日も母仕事行ってるから嬉しくない、うん、で誕生日も祝ってもらえる人がいないとただ寂しい日なんですよね、で僕そういう誕生日何回も過ごしてるから、うん、だけど、まあ、バレンタインデーも好きな人とかあげる人がいない人もいるから、うん、確かに中学生で寂しい、そうでしょ、もらえないと寂しいじゃないですかだけどサンクスライフで食べ物については誰でも誰かはいるはずでしょ、うん、食べるってことでお世話になってる人、ね、だから全員があげれるんですよ、定食屋のおばちゃんとかね、学生だったらね、そうそうそう、そういうことですよね、もちろん定食屋のおばちゃんと寮母さんとか、うん、ね、そういう方、スタジオのスタッフさんとかね、そうそうそう、お世話になってる方に、はい、11月まで番組は続くかどうかわかんないですけど続けてくださいもそう、きっかけとしては最高ですね、はい、そうなんですよ、で、あのプリンは命のお菓子っていうふうに僕は捉えてるんですけど、うん、よく考えるとね、うん、牛乳って、うん、加工食品じゃないですよね、牛の母乳だから、うんうん、僕らが横取りして飲んじゃってるけど、ね、命を育む恵みでしょ、うん、で卵もよくよく考えたら、うん、僕ら横取りして食べてるけど、うん、命そのものじゃないですか、そのものですね、やっぱりひよこ生まれてくるんだから、ね、うん、まあ、日本は無精卵だからひよこ生まれる卵は少ないんですけど、うん、だからもう命と命を掛け合わせてるから、うん、本当に命のお菓子だと思うので、うん、そういった意味ではで卵も、牛乳もお母さんから生まれてますよね、そうですね、で僕ら人間も例外なく全員お母さんから生まれてる、うん、同じなんですよ、うん、鶏も牛も、うん、という意味ではプリンというのは命のお菓子だなと思うので、命そのものをいただいてますね、そう、だから生きてることに感謝する日っていう時は命のお菓子のプリンを差し上げる、うん、ありがとうっていうこと、なるほどね、割と深いんです、いやでもこれが浸透するといいです ね、そうですね、だいたい 2、3年かかりますかね、浸透するのに、うん、2、3年でいけばいいじゃない、いい方じゃないですか、ね、でもさっきもちょっと恵方巻きの話してたけど、恵方、うんうん、巻きとかってお前の時あったでしょ、ありました、僕らの時最近のイメージなんです、そうそう、あ、そうなんですか、あんなイベントなかったですか、もうあった、小学校の時あった、え、ありました、ありましたよ、豆巻き巻いてましたよ、それ恵方巻きじゃないね、えそれ恵方巻きじゃない、あの海苔巻きの話で、やばいよ海苔巻きの話で、海苔巻きは、え、あったと思います、恵方巻き知らない、もしかして、え、知ってますよ、あ、ちょ、教えてもらっていいですか、恵方巻き、太いやつです、太いそうそう、太巻きだね、それどうすんの、方向も向かって、そうそうそう、あの、その年にあるんですよね、方向が、うん、え、ありましたよ、小学校ぐらい、僕ら最近なんで、ね、最近のイメージですね、もともとはなんか広島の地方で生まれたものをコンビニが全国に、うん、ね、そうですよね、今コンビニどこでも売ってますよね、しかも高くなってますよ、そうそう、まあ、商売のね、あれで、え、最近なんですね、そうなんです、だからそういうのも含まえて、うん、プリンだとどこでも手に入るし、あげやすいし、そうだって広まりやすい、全員に当てはまる、うわー、え、広めたいですね、これね、ねえ、またね、うん、10月か11月に来ていただいてこの話をして確かに、ね、確かに、ね、ぜひ、そう、プリンをあげます、はい、11月の23日、そうそう、勤労感謝の日、勤労感謝の日はプリンを送ろうということで、でも最初にこうなんかプリンを好きになったきっかけとつながりますね、そうなんです、うん、確かにね、本当ですね、なんかその思いが結果としてその、うん、なんプリンサンクスで、そう、サンクスライフで、サンクスライフでつながって、だから my life is プリンなんです、そう、そのサンクスライフデーにプリンっていう単語を入れなかったんですね、そう、わざと人生に感謝する日っていう、生きてる自分に感謝する日っていうにしたかった、うん、だからわざとプリンを入れて、プリン言うと商業ベースっぽく、そうそう、強くなっちゃう、確かに、確かに、なるほど、趣旨はそこじゃないから、うん、よかったらプリン、そうですね、結局プリンはを使ってもらえたら嬉しいけど、うんうん、卵のアレルギー、牛乳のアレルギーの方もいるから、そう、全てプリンが当てはまるとは限らないわけだから、そうか、なるほど、だから物は何でもいいんですけど、うん、何も浮かばないんだったらプリンぜひっていうスタンス、なんか象徴的なものがあった方が選びやすいですもんね、そうそうそう、確かにチョコレートみたいに、そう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 、今ねバレンタインでもチョコじゃない本あげたり、そうですよ、ね、花を差し上げたりとかね、うんうんうん、まあもともと花をあげてた文化だけど、はい、自分でリボンしてどうぞってしかし失礼しました、朝からすいません、そういうことなんです、はいはい、それともう一つ今日、うん、なんかあの横浜のイベント、そうですね、これもなんかあるんですね、はい、横浜プリンワールドっていうイベント、うん、今年は11月の19、20の2日間、
場所は今あの探してる最中なんですけど、うん、横浜で、まあ、日程だけは決まってる、はい、プリンワールド、はい、そうそう、横浜プリンワールド去年1回目をやったんですけど、横浜1回やったんですか、はい、いろんなプリンを集めるんですか、はい、世界各国。そうですね、去年やった時は、まあ、コロナ禍っていうのもあったのであんまり大きなイベントではなかったですけど、世界に散らばってる、画面にありますね、はい、世界に散らばってる、あ、これですね、ホームページあるんですね、これ、はい、うちの協会のホームページですね、はい、これがテーマなんですよ、このプリンには続きがある。何これ、ちょっとプリンには書いたんですか今はい、プリンには続きがあるっていうのが、うん、この横浜プリンワールドのキャッチコピー、うん、プリンってみんなおやつだと思ってるけど、うん、本当は食べ物としてもすごくいいんですよ、うん、食品としても、うん、あのアミノ酸とタンパク質のバランスがすごくいい、うん、牛乳と卵ってアミノスコアもプロテインスコアも100の食品なので、そうですよね、それら合わせて食べるものなので、うんうん、食品としてもすごく価値があるし、あ、いいものなんですね、うん、だからそういった意味ではまだまだプリンって奥行きがあるので、うんうん、それを踏まえて、で横浜がプリンの発祥なので、うん、あ、それで横浜プリンワードなんだ、初めて知りました。そうなんだ、発祥、日本での発祥、日本での、伝わった最初の場所は横浜、はい、へー、でもこれは去年、うん、僕らの協会が初めて言い出したので、うん、今までは誰も言ってなかった、うん、世の中では、うん、はい、でもいろいろ調べた結果、うん、やはり横山浜だろうな、横浜だったんだ、はい、うん、これは誰でも参加できるんですか、あ、入場料だけ払えば、はい、そうですね、今のところまだ場所未定ですけど、まあ、横浜のあの港未来とかあの辺のあるエリアのどこかで、うん、やる予定ではあります、はい、これはこういろんなプリンをその試食ですか、それとも購入、どっちもできます、どっちもできるんだ、はい、まあ、コンテンツとしては、うん、世界中のプリンのレシピを、うん、僕が作って、うん、作るんですか、すごい、ブラジルのプリンとか、メキシコのプリンみたいなのを再現してそれを食べれるとか、あと日本中の美味しいプリンを集めてプリンマルシェみたいなのやったり、わー、それ楽しそうですね、あとは、うん、プリンっていうタイトルの歌を歌ってるアーティストさんいろいろいるんですけど、はいはい、そういう方の、あのライブステージだったり、東京プリンさんも東京プリンスは一人でも亡くなってるので、え、本当に、はい、来れないですよ、そうです、そうです、衝撃的な事実、はいはい、もう随分何年も前に亡くなってます、だってお若いですよね、いやでも僕らより上じゃないですか、え、本当ですか、多分、そうなんです、だってかなり長く活動されてますもんね、そうなんだ、そうそう、知ってる東京プリン、知らないです、知らないですよ、年上だもんね、あ、そうなんですか、ね、僕と同じぐらいか年下かと思ってた、同じぐらいかな、なんか公認キャラみたいのいるんですか、そのあれは公認キャラはいないんですけど、あのプリンス君っていう、うん、まあ、プリンの王子様、うん、プリンスっていう言葉の中にもプリン入っちゃってる、なるほどね、あ、そっかそっかそっか、ゆるキャラですか、いや、ゆるくはないですけど、プリンス君って、まあ、でもゆるキャラといえばゆるキャラかな、この子な感じではないですか、もうちょっとあのでもプリンでできてる男の子なので、うんうん、あ、この子も男の子ですよ、そうそう、プリンさんっていう、でもこんなプリンさんっていうのね、そう、あのオブングっていうアニメがあるんです、うん、オブングさんっていう、その中でキャラクターがこれプリンさんって言って、なんかもうサンリオはプリン頼みだよね、そう、でもこれサンリオじゃないんですよ、サンリオじゃない、グレタマでもないんですよ、だってこれ真ん中グレタマじゃない、違います、これゼリーさんです、あ、プリンさんとゼリーさんがいいんですね、そう、オブングさんとゼリーさんとプリン、え、見てみてください、めちゃめちゃゆるいです、 YouTube にあるんです、あら、見たいね、ぜひ、もうぜひ横浜、ね、プリンワールドに来ていただいて、そう、呼んでほしい、はい、ね、なんかの、ね、いいきっかけになりますよ ね、アシスタントやったらいいじゃん、ぜひぜひぜひ、やりたいです、やりたいです、今日の読み方の感じだとまだ全然できないけど、はい、土俵に乗りそうにないまだまだ、ね、半年、6ヶ月ありますんで、そうですね、6ヶ月の間 ね、 もうね、見違えちゃうかな、見違えちゃいますよ、コンビです、そうそう、コンビです、もう逆に私そんなのやらないよとか言いそうですよ、言わないです、私はそういうのは出ないのみたいなそんなキャラじゃないです、はい、いや、プリンワールド楽しみですね、そうですね、そういう楽しみです、すごい、あとは牛乳と卵の料理を展開する飲食店だったり、うんうんうん、そういうの、あとはプリンのレシピコンテストだったりとか、うん、あとは、牧場と養鶏のことが学べるパネルとか動画のコーナーだったりとか、めちゃめちゃね、プリン以外も詳しいんですよ、うんうんうん、もうめちゃめちゃ素材からどんどんどん遡っていきますもんね、うん、まあ、でもプリンなので、でも多分酪農とか養鶏のことについて、うん、僕より詳しい人って、うん、専門家以外ではほぼ存在しない、いや、いないじゃん、専門家レベルですよ、しかもなんか一回ね、街ブラでちょっと食べ歩きためちゃめちゃ少ましいんですよ、本当にね、食べ歩き、食べ歩きまたしたいぐらい、したいです、あれそのものを YouTube で撮って流したい、やりましょう、ちょっと本格食べに行ったんですよ、そうそうそう、
もうね、どこでも有名人ですから。あ、そうなんですね。本当に。え、じゃあもう外食も結構されますか？外食は、一人では外食全くしないで、僕自炊が大好きだから。あ、そうか、そうですよね。だけど、作るんですよね、誰かと一緒の時は外食はしますけど、一人の時は自炊ですね。意外すごく大好き、ね、私食べ歩きお住みなのかなと思いましたけど、食べ歩きもね、それ好きですけどね、うんうんうん、詳しいんですよ。詳しい、もう何でも詳しいんですよ。そうですね、多分食以外もきっと詳しいと思うんですよ。かな、女性のことは詳しくないですそうですか、女性のそこはラティノさんで聞いたらいい。いや俺も詳しくないよ俺一番ダメだよ研究は僕らもずっとしてるんですけどね。研究者としてはね、第一人者ですよ。そうそうそう、かなり、そう、かなり研究者。現場に立つことがない全然詳しくない、現場に立たないんですよね、うん、はい、そう、はい、無駄なノウハウだけいっぱいありますからね。そうですね何の話ですか何の朝10時ですって言うけれども、はい、そう、はい、そう、その2つをね、プリンワールドとサンクスライフデーを進めていきたいなっていう、うん、サンクスライフデーちょっといいですね。いいですね、うん、それは本当に、うん、結構ね、いろんなメーカーさんとかも、うんうん、口頭ベースでは皆さん賛同していただいてる、うん、大手のメーカーさんとかも、うん、ぜひそういうのやるときはうちも関わりたいですとか、うん、ご協力させていただきたいですっていうのはね、うんうん、それをちょっと今年実践させていこうかなと思う。まあでも全然 ある感じじゃないと思いますけどね、うんうん、だってもう商品がプリンっていう、あとそのなんか何とかの日って結構商売としてそうそう乗っかりやすいじゃないですか。乗っかりやすいですよね。そう思う。だってもうハロウィンとかってまさかこんな日本で浸透するって思いました、うん、ねえ、キリスト教ハロウィンって生まれた時あった？ありました、多分でもほら浸透してるけど最近じゃないですから、生まれて仮装はしないじゃない、特に。確かに、ハロウィンだからといって何か買うとかするっていうことも、うん、世の中的には何かやってるけど、うん、みんながやってるかっていうとそうでもなかったり、冷ややかな目で見てるでしょ。なんかこういうの買うじゃないですか、うん、買うきっかけにちょっと、うん、確かにね、まあ、これからまた増えてくるじゃないですか、うん、ね、お祭りですよね、あれもすごいですよ、ね、でもあれもバレンタインデーもハロウィンももともとのルーツとか目的と、うん、日本でやってるのかけ離れちゃってるから、全然違いますよね。そう、だそういうのは僕心が痛いんですよ。あ、なるほどね。サンクスライフではそうじゃないことでちゃんと伝えていく、何もないですかね、うん、イベントとして。そうそうそう、ただ休みだ、よかったな感じで、うんうん、自分たちから、ね、か広めていくから、やっぱりそういう物事の本質とか意味っていうのを見失っちゃうと、うん、ちょっとこう胸が痛いから、うんうん、そうじゃないやり方で伝えていく。思いが、ね、最初の話聞いててよかったな。そうですか。いや、あそこの話がね、すごいやっぱりね、刺さって、マムのお母様の、そう、だって当たり前じゃないですもんね。そうですね、本当に。特にね、お母さんいてもね、やっぱ働いてるとご飯をこう作る、そうですね、あと一緒に食べるっていうこと、そう、一緒に食べたことがね、なかったので、ずっといつもリンゴも皮むいて自分で。だから僕小学校 3,4 年生の時にはもう、うん、包丁でリンゴの皮を一回も落とさずに一個丸ごと剥けましたよ。すごい。すごいですね。しょっちゅうやってた。自分の剥く前にリンゴの剥いてたんです。いや、ラティノさん。毎回。あ、そうなの？毎回そうなんです。もう。でもね、よくこの席を立たないでね、いろいろ気持ちが強いよね。でもね、今日はへそ曲げて来なくなる日もありますか？違います。違います。いろいろあるんです。いろいろあるんだ。女性だからね。いろいろあるんですよ。へそ曲げてないです。やめてください。ね、今日も相当ね、時間かかっただろう、ね、かかってないです、15分ぐらい。あ、それ15分でその仕上がりになるの？そう私のことは原型あんまり変わらないから、ベースがいいからね。いや、いいんです、私のことはどうでもいいんです、本当にそういうことで、そろそろ曲の時間に、はい、いいですね、なります。いや、もう大好きな曲ですよ、この曲。何ですか、はい、何タイトルは。もう曲名が、うん、ワンラブって言うんですよ。あ、いいですね、いいですね、これもしかして一つの愛なんですか、もしかしてなんですか、嵐の。違う、やっぱりそう来ると思ったんだよ俺もう違う、もう期待通りの曲、ね、ありがとうございます、はい、ワンラブ、まあ、はい、嵐も、はい、多分この歌がフューチャーして作ったんだと思うけど、はい、ボブ・マーレーさんといって、うん、カセットテープとかも含めると、うん、地球上で最もダビングされて、うん、地球上で最もカバーされたアーティストの一人って言われてる。そうなんだ。ビートルズを超えてるって言われてる。宗教観も超えるので、ボブ・マレー、ね、そのボブ・マレーの代表曲です。これなんでこの曲を選ばれたんですか、ね、これ僕はこの、17歳の時に多分出会ってるんですけど、うんうん、その黒人の方たちって動物で例えたら、うん、すごく背も高い、力も強い、しなやかで、うん、
動物として考えたらすごい強い人種だと思うんですよね、うん、黒人の方たちって、うん、なのにもかかわらずすごく迫害されたり、うん、奴隷として扱われたりしてきた、うん、でジャマイカもそういうあの歴史はあったんだけども、うん、そこに戦うとかじゃなくて、うん、いや本当は白人もイエローも黒人もみんな赤い血だし、うん、全員同じ太陽の恵みを受けてるし、うん、全員大地にいるから喧嘩しなくていいじゃんって、うん、みんな一つでしょっていうことを歌ったテーマだったので、なんかそこにすごく僕も幼小中っていじめられてきたからすごく感じるところがあって、うん、でいろんな個性を出してもいいんだよなっていうね、うん、のも思ったし、みんなと同じじゃなくていいんだなっていうのも思ったし、すごくその考え方が好きだったので、うん、だからもう当時僕10代後半はもうご飯食べたり飲み行ったりする時も上半身裸だったり、色黒かったからあ、そうなんですか。でドレッドヘアのカツラとかかぶって本当にそういうスタイルしてたんですよ、うん、その写真ないんですか。なんであのプロフィール写真を撮ったらそれ持ってこない。それないんですか。写真はなくなっちゃったかもしれないけど、でもなんかさ、その人と違うことをするのがすごく、あ、いいんだと思って、そういうことしてもすっごいそこに気づくの早かったですね。そうですね。今でこそよく言われるけど、うん、その当時ってね、みんなと一緒じゃなきゃダメだって、なんとなく世界じゃない、教育もそうだしね。ですよね。そう、だからその時から僕はこう高校入っていじめられなくなったから、うん、まあ、高校デビューだったから、うん、言うとね、だからそっからもうほんと派手な格好して、うん、ヒョウ柄のバンダナに赤いデニム履いたりとか、うん、あ、かっこいいですね。すごいちょっと派手めの格好、めちゃめちゃ派手ですね。派手だったっ、ね、あと白いファーのくるぶしぐらいまでくるロングコートとか、フラミンゴみたいな感じですか。そうそうそう、ああいう系の格好とかを仙台でしてた。仙台で、仙台は特に目立ちますね。原宿とかじゃないんですね。友達からよくバカにされてましたけどね。でもそれを貫くとかすごいですね。なんかそういうのがね好きだったんですね。貫けるか貫けないかで変わっちゃいますからね。そうですね、はい、じゃあちょっとタイトルコールを、あ、じゃあ画面に向かってお願いいたします。はい、それでは世界的なアーティスト、偉大なボブ・マーレーのワン・ラブです。ありがとうございます。One love, give thanks and praise to the Lord, and I
られてる。あ、待ってください。あ、始まってますよ。おはようございます。おはプリン。全然言葉がかかってない。いや、失礼しました。いや、めちゃくちゃいい曲でしたね。はい、すごくいい曲なんですよ、ワンラブは。涙が止まらなかった。いや、食欲だけでしょ、止まんないの。まあ、そういう、でね、いろんなね、この龍平さんね、プリンを、うん、プロデュースですね。うん、まあ、そうですね。はい、分かりやすく言うとプロデュースね、うん、はい。で、ちょっと実績がね、すごいんですよ。うん、まず、北海道。北海道、はい。エッグプリン、うん、これどんな、はい、これはあの、養鶏場さんが、はい、養鶏場の中で菓子製造室を作って、うん、作ってるプリンなので、も卵のコクとかがすごく旨味がギュッと詰まった、うん、割と固めのしっかりしたプリンですね。固めのプリンも僕結構好きです。私もです。そうですか、うん、あとは北海道もう一個あった、飴土プリン、これ素晴らしいですね。飴土って、飴土プリンっていうのは、まあ、飴土っていう、まあ、飴と土ですね、うん、そこから、着想を得た、うん、コンセプトのプリンで、うん、パッケージもすごくいいし、うん、ホームページもすごくおしゃれに作ってるけども、うん、それ以上に味、うん、材料の組み合わせと味が素晴らしいです、うん、ごぼうとチョコレートのプリンとか、うん、ごぼうとチョコレート、どんなん、それなんかポッキーみたいですね。じゃがいもとチーズとか。じゃがいもとチーズ合う。あ、それ美味しそう。それすごく美味しそう。プリンなんでしょ。そうです、そうです、うん、面白い。あと青森だと、うん、青森プリン、そのままだな。そうですね。青森プリン、これはあの青森のリンゴ。あ、やっぱりね、そこはリンゴね。そこはリンゴだったんですね。ですね。あと宮城はプリン家のプリン。さあ、それプリン屋って言うんですけど、プリン屋か、プリン屋のプリン。これが僕がもともと自分でお店やってたのがプリン屋っていう屋号なんですけど、だからまあそれを、そこはそのままもう譲っちゃったので、あ、そうかそうか。今はもうないんですね、はい、じゃあ。今はある、あります。宮城には、宮城、はい、仙台ですね。あ、仙台に。あとは岩手、中、ほら牧場プリン、はい、中ほら牧場っていうのが、うん、日本に今牧場って大体1万4000軒ぐらい結構あるんですけど、うん、1万4000軒の牧場の中で数えるほどしかないって言われてる、うん、通年放牧酪農、山地酪農って言いますけど、牛を放しっぱなしのずっと放牧して、はい、る、牧場のプリンですね。自然の状態なんです。じゃあやっぱ牛乳のそのミルクが濃いというか、うん、あるんですか。まあそうですね、うん、はい、やっと神奈川、ね、関東来ました。神奈川、うん、リン。名前が、はい、リンって、あの、サイ、サイって意味なのかな、はい、これ、本厚木かな、本厚木の、もう駅前に、リッカフェっていう、リッカフェ、はい、リカフェっていうカフェがあって、その中で作ってるプリンです。これは特徴は？それも、神奈川の牛乳、卵で作ってる。じゃあもう、基本すべて、と、その、地産地層、うん、そうですね。47全都道府県に牛と鶏っているので、うんうん、僕は全都道府県のいい牧場といい養鶏場を知ってるので、うんうん、全都道府県ですか？全都道府県知ってます。そこの牛乳と卵を使ってます。大見プリンとか尾道プリンも同じような感じで、高知のやつを利用して。そうです、そうです。はい、じゃあこう地方行ったとそこでね、そうですね。大見プリンなんかはあの、お米のプリン。はい、お米農家さんがやってるので。米粉を使うってこと？そうですね。あ、なるほど。じゃあなんかヘルシーですか？そうですね、だと思います。あと尾道プリンなんかは今、うん、尾道を代表するお土産の一つにもなりましたけど、うん、レモンを使ってます。あ、レモン、島レモン。はい、あ、でもそれ美味しそうですね。瀬戸内のレモン。瀬戸内レモン。はい。はい、石垣の島プリンは、はい、石垣の島プリンは、うん、砂糖まで石垣島で作ってるので。黒糖？黒糖ではないです。黒糖じゃないんだ。はい、黒糖も石垣で作ってますけど、はい、黒糖ではなくて、うん、でも、サトウキビを原料にした砂糖、はい、すべての材料が石垣島のもので作ってます。いっぱいこうなんか写真がありました、はい、あった。あ、すごい、これ石垣島のプリンだ、ね、はい、そうですね。でなかなかね、皆さんね、そこに住んでる人はいいんですけど、何せ、台東区に特化したラジオ局なんでなかなか行けません、はい、ね、だから安心してください。龍平さんがそのコンビニとかで、スーパーとかコンビニで、あ、でも今言ったプリン全部通販あるので。そうか、とかネットでもちろんあります、はいはいはい、手軽に買える、うんうん、スーパーコンビニで売ってるので、うん、セレクトしてもらいました。わ、それ気になりますね。ぜひね、これはね、ちょっと画面に出ますので、うん、それは気になる。ちょっと紹介してもらいたいなと思います。第3位ドーン、はい、これ引いた
そう、これはね、僕ね、全部食べたことあるんですよ。ありますあります。あのインスタにも載せてるんですけども、はい、まあ、特に3位、2位、1位っていうのはないんですけど、うん、この3つが割と買いやすいプリンの中ではおすすめの3つっていうことですね。滑らかプリン結構好きなんですよ。あ、それ美味しいですよね、はい、これは美味しいですよね。全部、まあ、値段も安いし買いやすいし、うん、あと材料もいいし、うん、僕はとっても好きですね。で、名東の滑らかプリンは、まあ、いわゆる柔らかいとろっとしたプリン。そうそうそう、あと、それあと左下の極みっていうやつですね。これも、アンデイコっていうメーカーさんが作ってるんですけども、うん、まあ、いい材料を使って、うん、最小限の材料で添加物をあまり使わず作ってるプリンで、この値段でこの味っていうのは相当コスパがいい。うん、はい、焼きプリンだったらこの一番、はい、今日食べたのはあれです。え、そうそう、まさに今日私が食べてたのは、はいはい、これです。これが新鮮卵の焼きプリン、日本で焼きプリンと名前がついてるのは2つ2社しかないんですけど、はい、おはよう乳業と森永だけ、うん、で、おはよう乳業っていうのは、うん、日本のすべてのプリンのメーカーの中でたった1社だけ卵を割ってるメーカーです、うん、はい、なので新鮮卵っていう歌えるんです。なるほど、ここは書いてない、こっちじゃ書いてないけど、はい、そう、だからね、あの僕もね、一時期こうプリンにハマってて、うん、なんかインスタやってましたよね。そう、うちの嫁さん買ってくるんですよ、うん、でダイエットしてからね、買ってくれなくなっちゃったんですけどでね、そんで毎回紹介してたんですけど、うん、その時に衝撃的だったのが、スーパーに行くじゃないですか、うん、何十種類あるんだってぐらいプリンの種類ありますよね。めちゃめちゃありますよね。で、ヨーグルトとか納豆とかも多いんですけど、うん、そのプリンは個性が出るんですよね、一個一個。うーん、あ、ヨーグルトね、さほど出ないんですよ。あ、似てる。確かにね。だって焼きヨーグルトとかないじゃないですか。そうそうそう、ね、確かに。フレーバーですもんね。うん、そう、だからフルーツが入ってるとかそのぐらいなんですよ。プリンのバリエーションは奥が深い。そう、嬉しい。で、どんどん増えるんですよ、新製品が。そうですね。だから、ね、終わらないんです、プリンは。うんうん、終わりがない。今なんかゼロキロカロリープリンとかありますよね。あ、ゼロキロカロリープリンどうなんですか、うんうん、あります。食べたことある。ありますよ、はい、やっぱゼロキロカロリーだけど、添加物いっぱい入ってますじゃあ普通の食べた方がいいんですね。いや、そのだからどっちを取るかですよね、うん、あ、カロリーか。誰しも、うん、プロテインって添加物入ってないもの、うん、市場にほぼないので、うんうん、だ、添加物を取らないっていう選択肢なのか、うんうん、添加物と一緒にそういうタンパク質を取るのか、効率を取るとかね、はい、うん、そう、一概には言えないですよ。奥が深い、はい、奥が深い。そして、あの、今ちょっとね、はい、ちらっと僕はこのプラスチックのスプーンを作った、あの、食べてたんですけど、龍平さんはちょっとスプーンの方を、はい、これですね、はい、このスプーンはですね、何のスプーンか分かる？木ですか？いや、木だね。木だね。間違ってない。間違ってない。何だと思う？コウミちゃん、いいっすよ。ありがとうございます。リアクション。木です。そう、なんとなく分かるね。ここの流れから来て。何がですか？滝沢カレンみたいなリアクション。プリン専用ってことですか？そう、当たり。そこは外すところだよ。逆に外すところね。そうだね、ゼリー専用っていうところ。あ、確かに確かに確かに、うん、ヨーグルト用とか。失礼しました。もう一回、もう一回お願いします。もう時間なくなっちゃうんだね。このね、スプーンを開発したんですよね。そうですね、あの、はい、プリンっていうのは、まあ、ほぼほぼ例外なく皆さんスプーンで食べるわけですよ、うん、で、スプーンってよく考えてみてください。必ず上唇で上に乗ってるものを脱ぐんですよ。そうですね、絶対、うん、こう下唇では食べないので必ず上唇なんですよ、うん、スプーンの上にも乗ってる素材を上唇で脱ぐ、うん、で、唇って髪の毛1本が触れても分かるぐらいすごく繊細な組織、人間の中では、うん、確かに。で、温度も職人さんなんかは金串をここに当てて温度を感じたりとかする、うん、温度とかにもすごく敏感な組織、確かに。なのにもかかわらずスプーンが上唇が当たるっていうことを考えて作られたスプーンが多分世界にないんですよ。ない、ないない。みんな物をすくって食べるためのスプーン。あ、まあ、確かにアイス用とか。そうそう、溶けやすいやつとか食べるためのもので、うん、上唇のストレスとか上唇のへの愛情を考えたスプーンがなかったんですよ、うん、これは上唇への愛情と感謝を考えたスプーンなので、そのプラスチックスプーンで食べた後に、このスプーン、同じように使ってみてください。私も やってみます。プラスチックとこの木のスプーンが全然違うの分かるから。あ、ツイッターにコメント来ましたね。ありがとうございます。うわ、来ました。じゃあちょっと読んでもらっていいですか。でもすごい。あ、上からすいません。あ、こっち来ました。ラティーノさんの無駄に通う358プリンの龍平さんに質問です。コンビニ最強のプリン教えてください。まあ、さっきの3つ、ね、さっきの3つ単位さっきの3つ、ね、はい、このね、今画面に映って焼きプリン、はい、極みプリン、滑らかプリンのこの3つが
三強ですんで、そうですね、ぜひ気軽に。もう一回ちょっと食べなきゃいけない。私も今初めて食べました。上唇の抜けが全く変わりますから。いただきます。久しぶりに食べますプリン。あ、本当。うん。あ、本当だ。あ、美味しい。当たりがね、そうそうスムーズなの。そうそうそう。これ幅広いじゃん。お借りします。こうなんですよね。そうそうそう。こう。これ特に女性にいいね、うん、すごいでしょ、うん、これ、ね、女性に特に何ですかね、口紅してるじゃない、こう、抜け、抜けが、そうそう、抜けがいい、抜けがすごい、触り、触り心地、そうそう、唇の触り心地、メイク直ししなくてもそうかもしれないですね、ね、え、これプリン用ですけど他にも使えますよね、はい、そうなんですよ、さすが、これはあの、うん、茶碗蒸しみたいに熱いものも木なので 熱伝導が悪いので、え、これ美味しい、美味しいし、茶碗蒸しも美味しく食べれるし、薄くて硬いので、うん、アイスクリーム硬いものも刺さりますし、これなんか子供さんとかにも良さそう、はい、そうなんですよ、小さい子にご飯を食事補助してあげたりするときにも、うん、こうやってやるので、うん、お母さん食べやすそうですよね、これいいし、あとはもう2歳とか3歳になって初めてファーストスプーンの1本としてもすごくいいし、うん、食べやすい、ね、そう、猫舌で、うん、なのにうちの嫁さんその鉄っていうか、うん、金属の金属のスプーンだから、うん、なかなか食べないんですよね、うんうん、熱いですもんね、でもこれだったらさ熱伝導低いから、そうそうそう、食べれるもんね、そうなんです、ね、え、これいいですよ、すごくすごくいいと思います、本当に、はい、これもホームページ、これは販売はしてますね、通販でのみです、通販で、あ、通販のみなんですね、はい、うわ、もっと広まってほしい、これ、でいいスプーンで、はい、うん、あの小文字の愛が3つ、ね、いいスプーン、はい、あれって、はい、人にも見えますよね、なるほどね、はい、確かに、であの3人の人を表してます、あ、あの、なるほど、あの食べ物を作ってくれた人、うん、でそれを料理してくれた人、うん、あと自分食べる人、はい、食べる自分のその3者に感謝と愛情を込めたいっていうことで、うん、3者にとっていいスプーンであるようにっていうのを込めました、素晴らしい、年齢ですね、うん、これは皆さんぜひ買ってほしい、ぜひ、はい、あのぜひ買ってほしい、僕は本当に小さいお子さん、さっきのファーストスプーン、うん、ね、多分一番いいと思う、え、いいですよ ね、 とかね、そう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 、本当にいいと思いました、グラタンとかね、あとお年寄りとかにも、木なので色とか木目が全員違うので、うん、全員世界に一本なんですよ、わー、ワンラブ、そうだから全然違うじゃないですか、うまい、さくらさん、これ3つ揃えばいいですよ、ね、全然本当はこっち、こっちダーク系ですね、そうそう、全然違うので、だから工業製品とは違う、全部手作りで作ってます、ね、すごいですね、はい、高そう、うん、はい、高さおいくらですか、まあ、でもいいスプーン、アイなので1110円です、あ、でも箱に入っていて、箱にシリアル番号も入っていて、シリアルも、はい、箱の包装もすごく僕が考えて作った包装なので、すごくいい包装です、プレゼントとか絶対、あ、僕が削ってるってわけじゃなくて、メーカーさんと一緒に僕が監修をした、すごいですね、それこそ11月23日ね、プレゼント用にですよね、そうですね、そうですね、プリントセットでね、ね、はい、プリントセットで、はい、いいですね、はい、あの横浜のそれには売らないんですか、これ、あの販売もします、お、あ、じゃあめちゃめちゃいいと思います、はい、本当に素晴らしい、お時間がなくなったので、ちょっとまとめて PR の、はい、お願いいたします、インスタ、協会のインスタとかもありましたよね、はい、ちょっと協会のインスタ、龍平さんのインスタと流していただければ、うん、はい、早い、もうラティーネさんのあれも入ってます、ね、あ、ありがとうございます、すごい、これは国際プリン協会の、インスタグラム、そうですね、はい、はい、ね、もうせっかくこういうラジオを通してでも、うん、このご縁って、うん、この画面の向こうの方たちともご縁はあるわけなので、うん、ぜひね、こういうところぜひ、はい、ね、フォローしていただいたり、うん、あと、まあ、プリンの龍平で調べるといろんなの出てきますので、あのチョコレートの美味しそう、あの右上、うん、これ美味しそう、うん、はいはいはい、はい、カカオね、わー、すごい、カカオ、あ、すごい美味しそう、そうだね、チョコレート味とか、ね、プリンもできるからね、そうですね、かぼちゃプリンとかも、ね、確かに定番になりますからね、はい、あれ今の真ん中が飴土ですね、飴土、どっとこれ、これそれも飴土プリンです、これしちゃうんだ、はい、色がいろいろあるね、はい、すごい、はい、はい、リュウエイさんのじゃあインスタも、うん、ぜひぜひ、はい、私も後で楽しみます、検索ワードはなんで検索プリンの龍平で見つかると思うんですけどね、プリンの龍平でちょっと検索していただければね、はい、インスタでこの間有働さんと一緒にちょっと喋ったんですよ、あ、すごい、うわ、有働さんですか、そうだって、マツコの知らない世界も出たことあるんですよね、すごいですね、すごいんですよ、僕第1回です、第1回、はい、僕から始まってます、すごっ、そう、皆さんフォローお願いします、はい、プリンを食べる、はい、はい、ツイッターもね、やってますので、ぜひね、
ツイッターの方も皆さんよろしくお願いします。このプリ、これ本当すごいと思います。これあれ日テレの今の番組の、はいはい、この間ね、ZIP、にも出たり、ZIP も、あ、これなんですか、これは、これあの、名刺入れ、あ、これもオリジナル、これオリジナル、もちろんこれは売ってるんですか。売ってないです、これは僕が作ったんですか、名刺屋さんに作ってもらった。すごいな、かわいい、革細工屋さんに作ってもらった。もうでも3代目ですね。3代目はい、かわいい、後ろに竜兵の、あ、すごいすごい。ということでね、もう時間になってしまいました。もうあっという間で、今日はありがとうございます。ありがとうございました。今日は一般社団法人国際プリン協会の、はい、浜口龍平さんでした、はい、ありがとうございました。ラティーノヒーチカ Quieres probar aún